なぜ襲ってこない？あの巨人は他の巨人も倒してくれる。なら、あの巨人についていけば。あの巨人、巨人の弱点を理解して攻撃している。あれは味方の。相変わらず人間には無反応。普通ならとっくに襲ってきているはず。ミカサ、無事か？あの巨人は。ナザ、飛行士か？とにかく本部に急ぐぞ。みんなが戦っている。ミカサ、僕のガスと刃を分けておくよ。聞いてくれ、提案があるんだ。あの巨人を本部まで誘導できないかな。あいつに他の巨人を倒してもらうんだ。アルミンの考えなら私は従おう。本気かよ。くそ、分かった、やってやる。それであいつをどう誘導するつもりだ。あいつの周囲の巨人を僕たちが倒していけば、新たな巨人を求めて本部へ向かうはずか。あっちは苦戦してるのかよ。それ次狙う。生きられるのは勝者。なんだ、巨人どもがみんな本部へ向かってるぞ。人が集中しすぎたんだ。本部が壊されたら僕たちはもう終わりだ。僕は本部の周りの様子を見てくる。二人は急いであの巨人を誘導してくれ。本部はまだ無事だ。ミカサ、他の巨人が近づいてきている。次蹴散らして。一旦壁上に撤退したいが、巨人が邪魔だ。もう一押し。このままじゃ本部に近寄れない。あの巨人を利用しつつ他の巨人を倒そう。次蹴散らして。助かったぞ、アッカーマン。援護をお願いします。本部に訓練兵が取り残されているんです。訓練兵か。分かった、こちらでできるだけ周りの巨人を引きつけておこう。狙う。
ない。訓練兵が残っています。援護してもらえませんか。なんだと。分かった、本部方向へ行こうとする巨人を引きつけておく。捕らえた。分かったぜ。助けてもらうだと？そんな夢みてえな話が。夢じゃない。ここであの巨人により長く暴れてもらう。それが現実的に私たちが生き残るための最善策。議論は後だ。あの巨人が暴れている間に補給しよう。巨人は
人は波の巨人より強い。あいつが派手に暴れているうちはこの建物も潰されないだろう。あの巨人の謎を解明できれば、この絶望的な現状を打破するきっかけになるかもしれない。同感だ。そんなこと。例えば、あの巨人が味方になる可能性があるとしたら、どう？どんな大砲よりも強力な武器になると思わない？味方だと？本気で言ってんのか？さすがに力尽きたみてえだな。あ、you
エレンだ。エレンはあの時巨人に飲み込まれた。これをエレンがやったってことか。無事でよかった。エレンやミカサはまさか。俺たちには守秘義務が課せられた。言えない。もっとも隠し通せるような話じゃねえ。すぐに人類全体に知れ渡るだろう。それまでに人類があればな。おい、あいつ気がついたか。エレン、ちゃんと体は動く。意識はせ…アルミ…なんで俺たちは囲まれてるんだ。なんなんだ、みんなの目は。まるで化け物を見ているような。イエーガー訓練兵、下手にごまかせば榴弾をぶち込む。率直に問う、貴様の正体は何だ。人か巨人か。質問の意味が分かりません。シラを切る気か、化け物め。大勢の者が見たんだ。お前が巨人の…そんな…自分は…人間だ。そうか、仕方ないことだ。私は間違っていない。誰も自分が悪魔じゃないとは証明できないのだから。悪く思うな。何なんだこりゃ。エレン、これ分からん。だがこんなもん見せた後で駐屯兵団と会話できる自信は。俺はここを離れる。どこに、どうやって。とりあえずどこでもいい。もう一度巨人になってからな。俺をかばったりしなければお前らは命まで奪われない。ここからは単独で動こうと思う。エレン、私も行く。私が遅れても構う必要はない。待てよミカサ、考えはもう一つある。アルミンがもしここで中東兵団を説得でき…エレン、どうして僕に。お前ってヤバい時ほどどの行動が正解か当てられるだろう。それに頼りたいと思った。いつそんなことが。いろいろあっただろう。5年前なんか
お前がハンネスさんを呼んでくれなかったら、俺もミカサも巨人に食われてた。アルミ、考えがあるなら私もそれを信じる。僕が勝手に思い込んでただけだ。自分は無力で走ってまといだと。必ず説得してみせる。二人は極力抵抗の意思がないことを示してくれ。止めれ。彼は人類の敵ではありません。私たちには知り得た情報の全てを開示する意思があります。敵でないというなら証拠を出せ。証拠は必要ありません。我々が彼をどう認識するかは問題ではないのです。大勢の者が彼と巨人が戦う姿を見たはずです。周囲の巨人が彼に群がっていく姿も。巨人は彼を我々人類と同じ捕食対象として認識しました。この事実だけは動きません。迎撃態勢を取れ。奴らの巧妙な罠に惑わされるな。はっ。